崎駅で電車駅は青森口のレール線は京急蒲田終点京急川崎となります。京急線はこの電車の車窓の上に京急川崎から近辺は上大岡までの区間におきましては列車が通過がしています。横浜にお越しのお客様は終点の京急川崎から JR 線上の繰り返しのご利用をお願いいたします。ご利用のお客様には大変ご利用いただきお願いします。申し訳ございません。ガバネンス本日